庭の施工上の計画においては植物っていうのはあまり汚いっていうか、それがな我々としてなくなったらなんか面白みがない。おはようございます。おはようございます。今回もですね、匠の庭の話ということで、はい、第3回としてまたちょっとお話を聞ければなと思います。はいはい、で今回シンボルツリーのことに関してちょっと聞きたくてですね、普段あまりその植栽のことだったりシンボルツリーのことだったりが、お庭作りの動画の方では聞けてなかったかなということもあって、まず大前提として金井さん自身はシンボルツリーは必要だと思いますかっていう質問です。やっぱり造園っていうのはやっぱりどこが違うかっつうと土木建築ね、やっぱり植物を扱うっつうのがそれが特権であって、植物を演出する環境の中に入れていくというのが一つの我々の職業の役割なわけですよ。今はシンボルツリーという意味合いは例えば狭い範囲の住宅住まいの中に1本だけ植えてというような意味合いが多いと思うんですけども、そうなってしまったと。昔は違かったってことですか？昔はもう生垣から、例えば今フェンスになってる部分が植物で塀にしたりという形で作っていくっていうのが一つ昔では当たり前のような。だけどそれが今維持費とか成長、植物っていうのは生き物ですから枯れたり成長していって、それにおいての、管理がかかるという状態でもありますし、自分の敷地内に植物を排除じゃないですけども少なめにという考え方が今結構庭という空間で考えると植物は減ってってる。でその反面自分たちでお花関係の柿関係のやつが増えてきてると、手頃っつうんですかね。小面積でも楽しむんで色鮮やかな花が四季間に応じた形で自分で気に入ったものを植え替えが簡単だということでもありますし、確かに最近のガーデンリメイクでも大きな木を入れるというよりは小さなお花とかを入れる花壇を作ったりが多いですもんね。そうですね。だから本当に我々としても図面上庭の施工上の計画においては植物っていうのはあまり汚いっていうか、それはなぜかと言いますと、こっちから決めつけてここにいないというよりもその段階で植物をどうしますかというお話、お客様の意向を聞いた上で選択しますから、我々の方で一応決めてないっつうか、空間さえ空けとけばだからここにはある程度の植物緑があった方のは我々の構成的にバランスがいいですよという形では一応掲示してますけども。シンボルツリーはどんな植木を植えることが多いとかあります？だからそれね、時代的なブームがあって、一時やっぱりコニファーとかそれを一本で、もう一つはシマトレニコというブーム的に樹形的にもで緑的にも一年中落葉しないで、樹形的にも自然系で、ただ成長が早い、根付いたら一気に大きくなっていく、それがいいという形じゃなくて、今は結構ちょっと大きすぎてどうしようもなくなったというようなお話も聞きますし、でコニファにおいてもちょっと結構大きくなって、今の気候変動的な強風とかあると倒れてしまうとか、だから今そういうことを考えると特殊樹木という呼び方で分けてるんですけど、
ソテツとかうんドナセラとか、そういうそれほど樹形も変わんない、そんでそれほど管理も必要としないというような樹木、ヤシとか、そういうちょっと南国風の樹木という好む人もいますし、それはまちまちですね。常緑樹の方が多いんですかね、落葉樹よ落葉樹よりは常緑樹の方が多いと思います。だけど落葉樹を好む、やっぱり四季間を好む方はやっぱり落葉樹を、実がついて花が咲いて実がついて、常緑樹もありますけども、そういう目で見る楽しみで落葉で、それがまた、近隣的な問題もあるけど、あんまり落ち葉が落ちて近所に迷惑かけたくないとか、鳥が寄せたいとか、いろんな、だけどそれが鳥を寄せることによって都市部においては近所迷惑になるとか、いろいろと考慮しなきゃいけない部分で一つを選ぶ。そういう形ですね。アドバイス的なことでお客様の意向を聞いて選んでもらって、それに対していやこういうマイナスもありますよ、こういう長所もありますけどこういうこともありますよという形を加味した上で植えていくという、もしくは自分で苗木から育てて大きくしていくという、それも記念樹的な感じで、今はもう購入はもうネットでもね買えるんで、だから何も最初から生木を植えなくても自分が育てて大きくしていくという形の庭構成的な空間だから、それの時には庭構成をその段階においては完成じゃないんですけど、完成のあれとしては、そこにある程度の背丈のある高木を植えた時点で初めてデザイン的に成立するんですけども、それはもう別に苗木でも最終的にはこんな感じになるんじゃないですかっていう形で、だからそういう感覚、そういう感じですね。だからそれがいつからっていうんじゃなくて、自然とやはりお客様と長年庭をやってますと、それが自然とそうしていかなきゃいけないっていう方向性に自分でも変わってきちゃってるという。じゃあ時代的にそういう流れになっていってる。だからどこでお客さんの要望がそういう要望が続けば、大体自分の庭のデザインにおいても、それから作り方も自然とやはりお客さんの要望で変わってきちゃってるのかなと。ガーデンリメイクの方でもあれですね、十数年前に植えた生垣が手つけられないからフェンスにしてとかも最近多いですもんね。だからその当時やっぱしご主人がやってたとか奥様が年齢的なものもありますけど楽しんで、それが一つの自分の趣味としてやられた時期で楽しんでた時期もあったと思うんですよ。だからそれがやっぱりある程度の年齢になるとそれが苦痛になってきた、できなくなったそういうような現状で、今度は自分において負担になってきた。だからその負担を取り除いてあげることだけでもいいのかなと。だからどうしてもね、造園屋でこだわって植物はやっぱり切っちゃうともったいないとか、緑やっぱり生垣が必要だとか、でそういうこだわりはあんまり持たなくなってしまったという。それは何でかというと、さっき言ったようにお客さんの要望、お客さんの姿勢が今変わってきたから、自然と私たちも自分も自然とお客さん変わってきちゃったという感じですかね。亀井さんの中でこの木がおすすめだよとかってあるんですか？
だからそれはあんまりまあ個人的には好きなものっていうのは何かっていうと竹なんかは結構好きですけど、まあ姿形あれとしたら一番植物の中が好きだっつうのは竹は結構好きですね。まあ結構竹が好きだっつうのは庭において我々の職業において結構竹材としてもう細工的にいろいろ使うことができるから、まあそういう意味で竹が好きだったですね。じゃあ好きですね。シンボルツリーはもう本当に好みで何でもいいってことなんですかね。何でもいいんです。自分がやっぱりそこに携わる空間だから我々の仕事としては何かしら全部コンクリートで埋めちゃうより1箇所でもいいしもうちょっとしたスペースでもいいからそこに植物が生かされる空間を残したいとはいう思いで作ってます。ただしやっぱり敷地の問題ないで全面コンクリート打ってもまあ鉢という移動性の効く鉢を置いて緑を楽しんでもらう植物を楽しんで経のなんか生活の中に少しでも取り入れたデザインは心がけてるんですよね。それから我々としてなくなったらなんか面白みがない生きた植物をいかに生きたっつうよりはフェイク的に使う場合もありますフェイクものを使う場合もありますけどもそういう非常にそれだけは残していく。それができなくてもアイデアとしてちょっとした置物としてそこに植物を飾れる一輪挿しとかいうのもなんか作って部屋に取り入れたり壁に置いてということはしたいと思ってるんですね。じゃあお庭にとってやはり緑は重要ってことですね。そうですね。重要っつうかね我々としては重要我々としては一点でもいいからそれを持った上で図面を描いてるっつうか提案してるっつう立場的に、重要視はお客様次第だから、じゃあ今回はこんな感じではい大丈夫なので、そうです。ありがとうございました。うまく編集して